どうもピオキングです。今日は久しぶりにいろんなコースやっていきたいと思います。でまず始めるコース、一発ネタ隠しブロックということで、まあ最初から謎解き一発マリオっぽいコースなんだけど、説明文にレールのところには隠しブロックがありますって書いてるから、マスターソードを取って隠しブロックを叩いて爆弾で壊していけっていうことだと思うんだよね。ただゴール条件があんのよ。そのゴール条件はダメージを受けずにゴールと見たね。それじゃあ早速やっていきますか。クリア率は 1.39%。 ただそのブロックをどうやって抜けるって話なんだよな。やっぱりゴール条件は1回もダメージを受けないでゴールか。まあ全然意味わかんないんだけど、とりあえずやってったらわかるかもしんない。で時間は10秒しかない。でこの四角の枠の中にブロックがあると思うんだけど、ブラッパが出てくるなんて話が違うじゃねえか。やめろやめろ、帰れ。どうする？隠しブロックを叩いて爆弾を出してこのブロックを壊すしかないよな。でもそうしちゃうと上のブラッパが押し寄せてくる。ああ、分かったかもしれん。隠しブロックを叩かないで爆弾出すやん。そして剣で上の方にやるみたいな。お前上行けって。お前全然上に行かねえ。もう試せるやつは一個一個全部試していこう。マスターソード取る。そして爆弾投げるでしょ。で爆弾が浮いてる時あるじゃん。その時にジャンプしてブロック壊す。きた。もうちょっとのような気がするんだよな。あれでダメージを当たらないようにして上に進めってことだから。いや、じゃあどうすればいいのよ。爆弾を一旦何秒ぐらいの時に破壊されるか見ておこうか。3秒ぐらいの時だから、3秒ぐらいの時を狙って投げてみる。しかしここで投げたところでよ、投げたところで絶対に当たっちゃうよな爆弾で。あ、当たらないんだ。あー、はいはい、分かった。攻略を見つけたぞ。もう分かっちまえば勝ちだもんだもんね。残り3秒ぐらいの時に爆発するってことだから、その時に隠しブロックを叩いてガード。いや絶対に合ってると思う。隠しブロックを叩いた瞬間にブロックを壊せばブラッパが出てこないっていうのが分かったから、そのタイミングを見極めれば。ふざけるなよ、もう終わりにしようや制作者さんよ。何度も同じ場面を見せちゃうような柔らテクニックは持ち合わせてないんだよ。やったこれタイミングバッチリ決まった時めちゃめちゃ気持ちいいね。いやすごい斬新な一発マリオでした。どうもありがとうございます。はい、それじゃあ次のコースはこのコース、スターを取るな、 I don't take stars ということで、説明文にスターを取ったら大変なことになりますよ、かっこ笑、 try not to take the stars って書いてるから、おそらくスターを取ったら即終了というコースだろうね。いやめちゃめちゃ久しぶりにやる、こういう縛りプレイ結構好きなんだよね。それじゃあ早速やっていきますか。クリア率は 1.37%。 いやマリオワンダーとかでもさ、コインを取ったら即終了っていう実況する人結構多そうじゃない。僕もやってみようかな。マリオワンダーでコインを取ったら即終了しますまあ普通に実況してみたいところもあるよね。まあゲーム自体を純粋に楽しみたいというか、まあこのレールの通りにスターがいいからそんなに難しいわけじゃないと思うんだよな。はい、でここも普通にスターを避けていく。これは上から、いや下から避けていった方がいいのか。まあ最初は序の口だね。でこれスター弾けたっけ。いや違うんだって、わざとじゃないからな。たまにあるんですよ、実況やってたらこうやって自分に都合がいいように解釈してしまうっていうことがさ。じゃあこれは耐久しろって感じ。あ、この上に鍵があるみたいな。いやめんどくせえ、どこにクリームを鍵持ってんだよお前らさ鍵持ってるってちゃんとネームプレートつけとけって。もうどこ、左、右、これ最後の1匹になったら逆にすごくない。逆に最後の1匹まで残ったらお前運が悪いじゃん。でも今ので分かったね、右側の方に鍵を持ってるクリボーがいる。多分この辺でいるような気がする。オッケーオッケー、さあこれで鍵ドア入っていこうか。場所さえどの辺か把握できればこっちのもんよ。いやでも本当面白いねこのコース。スターを取っちゃいけないのマジで好きなんだよな。で月の状態にぐるぐる回ってるけど、スターか月かどっちかにしとけって。大丈夫だって、そんなに動かなくてもお前らはちゃんと輝いてるって。まるでみんなの未来みたいだね。ここだ。どのタイミングで行けばいいんだろうな。ジャンプとかしない方がいい。一旦ジャンプしないで行ってみようか。場所をしっかりと見定めろ。この場所がアンチっていうのは分かってる。月の左上の部分があるじゃん、レールが通ってないところ、あそこがアンチっていうのはマジで分かんのよ。そして鍵取る。で戻るのが難しいような気がしたけど、意外と簡単だな。落ち着いてさえすれば全然余裕だね。さあここも鍵扉入っていく。そろそろ中間ポイントがないと僕きついよ、頼む。よしナイス、中間ポイントめちゃめちゃいいところに設置してくれてんね。でもどんどん難しくなるんでしょ。いやこれでも全然ぬるそうだよな、まあ、ここは全然楽勝。
お前ら何やってんの。そんなめんどくせえことすんなって。これ走っていけるかな。このタイミングいけるか。よし、しょしょ。うわ、また難しいの持ってきやがって。これさ、タイミングがバッチリ合わないと絶対スター取ってしまうでしょ。そのタイミング、こんくらいか。どっちも取るってある意味すごくない。どうするこれ。どうにかして右の方に行けないかな。こっから、じゃあ絶対ここ最難関だよ。めちゃめちゃ難しいと思う。でも真ん中は余裕そうだよな。スターが遅いから。問題が左右よ。どこにいた時このタイミングでいいのかい。なかなかいいタイミングだったね。あと一か、あと一か。マジで集中するよ。もうミスりたくないからね。このタイミング、ホップ。ジャンプできなかった。次こそ行くよ。このタイミングだ。一番左と一番右をまず最初に取った方がいいと思う。難しいからさ、このタイミング。オッケーオッケー。これさ、スターを下から上に行くみたいな。ああ、なるほどね。スターを上に通り越すようにしてったら簡単かもしんない。ここはわざわざする必要はない。よしよしよし。マジでもう中が欲しい。もうここやりたくねえよ。ボス、もしかしてスターを取らないでボスを倒せみたいな、そんな鬼畜なことさせるんかな。うわ、させるっぽいよ。あ、でもこれめちゃめちゃ簡単なんじゃない？ねえ、このスターは上まで上がってくることはない。ごめんね、今ちょっと噛んだ。だからこうやってファイヤーボールをここで出し続ければ全然簡単に倒せるんじゃない？今当たったけど、これ当たったらクリアできないとかそういうことはないよな。多分ね、このまんまゴールできると思うんだよね。ナイスって書いてる。頼む、ゴールで会ってくれ。やったいや、なかなかいい難易度でめちゃめちゃ楽しませていただきました。どうもありがとうございます。はい、それじゃあ次のコースは黒コース。足場が降ってくる位置の位置、みんながクリアできるわけないないって、ちょっと分かりにくいこと書いてるけど、みんなクリアできるっていうことかな。で、説明文にずっと上にいることを意識した方がいいかな。消したブロックは P スイッチで表してるよって書いてるから、上にいることがヒントになるんだろうね。それじゃあ早速やっていきますか。クリア率は 0.45%。 なかなか低いクリア率だね。 0.45% って1の1でそんなクリア率が低いのってなかなか見ないんだけど、足場が降ってくる位置の位置っていう感じだけど、なるほど、ちくわブロックか。で、制限時間は30秒しかないの。え、この30秒以内にこいつら乗り継いでゴールまで行けみたいな。いや、絶対難しいだろこれ。ちょ、お前いいとこいんな、とんがりこんぎゃ。ということはめちゃめちゃ早く行かなきゃ間に合わないっていうことだと思いますよ。さあ、ここでこのとんがりコーンを倒して、これむずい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 。相当きついんじゃないこれ。しかもそんなに位置の位置の原型とどめてないような気がする。あ、わかった。このパックンがさ、土管を、僕は死にません。絶対にやられねえぞ。これ下から行ったら意外といいな。なんか上に行くことがヒントみたいなこと書いてたような気がするけど、これ下からだったら結構簡単に行けちゃうんじゃない？ジャンプぐらいす適当にポンポンやってれば意外といけるっていうパターンなんじゃないんですか。これさ、さっき言い逃したかもしんないけど、このパックンの場所が土管の位置を位置して、なんだタイム。これさ、上から行った方がいいかもしれん。さっきみたいに隠しブロックがある。いや、ちょっと、さっきと同じじゃねえか。下から、おばあ。これさ、ほんと上から行った方がいいかもしんない。そうしないと隠しブロックに引っかかっちゃうんだよな。なかなか引っかかるような場所にあるとは思えないんだけど、どうしてもなんか引っかかっちゃうの、運が悪くてさ。なるほど、上に石打ちがいんのか。あのドッスンがどんどんこの地区を落としてくれてるっていう感じで。で、さっきはこの辺でやられた。ここから落ち着いていこう。もうすぐゴールは近いと思うよ。残り5秒。いや、これ間に合うかな。え、ゴールは、ゴール前の階段来た。こっからゴール届け。え、まだ早く行くの。まだ早く行くなんて僕には無理だよ。さっきめちゃめちゃ簡単。お前邪魔なんだよさっきから。ちょっと集中します。集中すればこんなコース簡単だっていうところをみんなにお見せしたいと思います。いつもわーわーギャーギャー騒いでるかもしれませんけど、普通の実況をやっていけば簡単にクリアできると思うんですよ。僕はまだ死なねえよ。さっさこんきゃー。ちょっとこれマジで無言で集中していい？めちゃめちゃ難しいね。ちくわブロックをさ、渡っていくだけだから、
見てる分は簡単そうって思えるかもしんないけど、本当にめちゃめちゃむずいのよこれ。時間制限があるっていうのがきついね。マリオって何なんだろうね。見てる分は簡単そうなのに、いざやってみたら難しいみたいな。さあここまでは順調にこれてる気がする。残り6秒5秒か。いやこれ間に合うんじゃない。このまま順調にいけば、いやいけるかこれ。頼む届いて、やったー残り0秒、奇跡が起きてくれたね。いや斬新な位置の位置ですごく楽しませていただきました。どうもありがとうございます。はい、それじゃあ次のコースはこのコース、アイコントロールディスルームということで、騙しコースですね。やりたくなっちゃったやっぱここに戻ってきてしまうんだろうな僕は。で説明文で、最近人画面騙しコースが流行ってる気がするので流行りに乗って作りました。いやほんとね、最近人画面騙しコースの制作者さんがめちゃめちゃ増えてるんだよね。もしかして僕が火付け役かな。という自意識過剰野郎は置いといて、早速やっていきますか。クリア率は 1.77% で、今回はねもう開幕待たない、開幕右ダッシュしていくわ。いつも待っててやられるような気がするから、開幕右ダッシュしてゴール目指す。いやー魚まあまあ待っててもダメだったよ、いろいろ降ってきたからさ。で最初何もしないでいいのかな。ああ、何もしないでよかったんだ。で右にブラバが落ちてくる。でこの辺隠しブロックがあるんじゃない。ないね。これも隠しブロックはないけど危なくないね。さあどうしようか。右に行けば魚が2体落ちてくる。でこの状態だったらやっぱりゴールはできないよな。じゃあ一旦左行ってみようか。あの砲台の上に乗ってみる。お前そんなとこ出てくんなって、まあ、そこに出てくる意味もわかんないんだけど、まあ一旦こっから行けっていう感じだ。これさ、どっからどこまで隠しブロックがあるんだろうな。一番左ある、そして2個目もある。3つ目は、3つ目ないね。じゃあこっから上に登っていけみたいな。いやどうしよう、これ右にジャンプしていく。隠しブロックはないで、じゃあ一旦ジャンプして向こう側に。上に曲がるじゃねえか。やっぱ左のマスターソード取るしかねえのかな。絶対なんかあるってここ。いやいや隠しブロックあるパターンだ絶対に。気をつけようか。両方あんのねいやこれまだいけれる、頼む。上の爆弾を、よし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 、このまんま。どうすればいい、あのリンクがなくなったから僕はもうこの先進めないんじゃないの。あ、わかった、マスターソード取って剣でバネをどっけてゴールしろっていうことなんじゃない。それがわかればこちらもじゃー。まあまあ見ててくださいよ皆さん、ここで右側のブロックを出す、そしてこのボム兵を乗っけて上のブロックだけ壊せばいいんじゃないいや違うんだって、これ上のブロックを壊すタイミングは分かんねえな。これさ、パンを上にやってたら、あ、オッケーオッケー。そしてこっから右に行くでしょ。で魚落ちてくる。でこれでバネを剣で蹴ってゴールすればいいんじゃない。いや今ゴールできそうだったね。いけるか。しゃーいや今回の人画面コースもいろんな罠があって面白かったね。どうもありがとうございました。ちょっと待った、これ最速が30秒だったんですよ。30秒は全然余裕でクリアできそうだから、ちょっと最速狙っていこうかなと思います。ただ問題となるのがここ、このボム兵のタイミング。上のボム兵ちゃんと壊してくれたね。いやまだ全然余裕じゃない。でここで魚落ちてくるでしょ。で隠しブロックを叩いてゴールすれば最速みたいな。よしまあこれは絶対最速どうだと思うよ、見てて。18秒998だって、これめちゃめちゃ速い方なんじゃないかな。で僕思ってることがあるんだけど、これ正規ルートのクリア方法じゃないかもしんない。もしかしたらさ、右にマスターソードもあったじゃん、そっちの方に行ってどうこうするみたいな感じだと思うんだよな。まあまあクリアできれば何でもいいよどうもありがとうございました。いやちょっと気になってね、もう一回やってくんだけど、この方ねトロールコース作るのがめちゃめちゃうまい方なのよ。そんな人がさ、あんなゴールの仕方させるわけがねえと思うんだけど、右なんかあるんじゃねえかなみたいな。ちょっと一旦行ってみようか。ここでやっぱなんかあるんだってことはさ、さっきのイレギュラーなんじゃない。ここまで来たら正規ルートもやっちゃおうか。気持ち悪いでしょみんなも。じゃあ右の USA は取っちゃいけない。こっからどうするかよ問題は。あのリークも取っちゃいけないような気がするんだよな。スクープ隠しブロックとかあるんじゃない。デガキノコを取ってみようデガキノコ取ってよかった。あ、 USA 降ってきたよ。なるほどね、この USA であのバネを抜いて終わりっていう感じなんじゃないかな。お前邪魔すんだよオープン、頼むから。よしよしよし。でここでバネを抜いたらゴー、お前待ってってちゃんとこの上に行って、よしよし。でこれで抜けばゴールっていう感じだと思うんだけど、クリアしたらさ、無駄にクリア率上げちゃうことになってしまうから、ここでやめたいと思います。幅跳びしたいと思います。幅跳びのスピードラン 30S って書いてるから30秒のスピードランだと思うんですよ。それじゃあやっていこうか。クリア率は 1%。
テンションのさ、希望だからコメントで情緒不安定って言われんだよ。いや勘違いしないで、僕はどちらかだったら情緒安定状態の方だよ。だからホラーアニメの声優になれるかもしんない、叫び専門でさ。ちょっと真面目にやります。ただ幅跳びするだけのコース、そんなに難しいわけ。ちょっと集中します。ただ幅跳びするだけのコースがそんなに難しいわけがない。コインも行き道を示してくれてるしね。ただクリア率は 1% っていうのがちょっと気がかりなんだけど、なかなか難しいコースなんじゃないかなと。でもさ、さっきも言った通り幅跳びするだけだったら全然余裕だよ。さあこれコインを取って、もう全てのコインを取っていくよ。そしてここはゴールが見えた。どけーいや、どうしたんだろうね、急にこんなコースをやってさ。いや、なんかいつもと違うじゃん、なんかコンセプトが違うじゃん、僕のやってるチャンネルとさ。あんまりこういうコースしないのに急にどうしたんだろうみたいな思ってる方いると思うんだけど、さあここはちゃんと狙って、ここで幅跳び、ここぶっさー、きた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 、ただただ意味わかんない幅跳び実況動画でしたね。どうもありがとうございます。